ございます。2022年12月4日日曜日、名古屋テレビ塔インターネット放送局名護中部第51回目の放送スタートです。名古屋テレビ塔は1954年に日本で最初に完成した集約電波塔として、名古屋市中心部のシンボルとして親しまれています。この塔のイメージは情報発信です。そこでインターネットという新しい形の YouTube 番組として名古屋から情報発信をしてまいります。本日は中部電力未来タワー3階から生ライブ配信でお届けいたします。本日ナビゲーターを務めさせていただきます、私は名護中部総合プロデューサー平松正恵です。よろしくお願いいたします。ただいまからの番組は名護中部魅力発掘未来座談会と題しまして、名古屋テレビ塔株式会社大沢社長が町づくりから町の活性化にご尽力をさせて見える方々をゲストにお招きして、より良い町づくりを一緒に語っていただきます。さて本日は、大沢社長と一緒にお話をお伺いするのは、この7月17日の第42回に続きまして、本日で2回目のご出演となります、広告代理店株式会社三幸社にお勤めの長谷義之さんです。あ、長谷です。おはようございます。どうぞよろしくお願いします。はい、長谷さんですね、はいはい、北海道の旭川生まれ。そうですね。なんです。名古屋ではないんですよね。はい、その方がですね、はい、今年6月に名古屋の言い分という本を出発されまして、はいはいね、はいはい、まあ、予想物ですね、県外人の視点からですね、地元名古屋人が知らない名古屋の魅力を発信されています。前回は名古屋のものづくりについてお伺いしましたが、はいはい、今回は来年の大河ドラマ、どうする家康にちなんで、名古屋が、ね、誇る三英傑、織田信長、豊臣秀吉、徳川家康に関してお伺いしたできるということで、いや専門なんで僕本当は楽しみに、こっちの方が本当は詳しいぐらいなので、あ、そうなんですか。まあ、そういうことにもうお詳しい大沢社長もそうですね、はい、もうそれでは大沢社長とお話をよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。中部電力未来タワーの運用管理をしております名古屋テレビ塔株式会社の大沢でございます。今日も皆さんご視聴ありがとうございます。今総合プロデューサーの平松さんからお話がありましたように、今日は2回目のご出演をいただくということで、まあ、むしろ長谷さんにとってはこちらの方がそうですね、いろいろ調べになって言いたいことはいっぱいありますね。いや本当に本当にこちらの方が、いやそういう面 で、ね、ちょうどね、はい、NHK が本当そうだったんですよね、まあ徳川家康を真正面から受け止めた番組としては2回目でしょうかね、40年ぶりだそうです。そうですね、そうなんですか。でこれがまたどうも聞くところによると、対照的な人物像を描くと、前は山岡宗八さんの、あれですので、脚本でヒーローですよね、もうヒーロー的な扱いを小さい時からずっとこう、ね、お書きになってるけど、はい、実際の家康はどうだったかと、いうことを考えると、結構家康っていうのは、あまり戦争なんかも仕掛けずに、逆に仕掛けられて逃げ帰って命を救ったっ、ね、そうですね、そういうことが多い方ですので、はい、むしろ今年の方が面白いのかな、もう圧倒的にそれはリアルだと思いますし ね、はい、でそういう機会に、よくまあこの地域はお祭りもそうですけど、三大英傑三大英傑ということを ね、はい、話題にしてるんですけど、はい、残念ながらその三大英傑ともにここに伝わる文化っていうのは非常に薄い、薄いですね、ですからどうしてもお祭りだけのその役者と、だからじゃあ皆さんが日頃生活している文化、あるいは施設、地域の根ざしているものっていうことにつなげていった時にあまり感じない、まあ、そのあたりを長谷さん本でも、はい、書いてありますので、はい、その辺をちょっとご説明いただけますか。まず最初になんですけども、前回もですね、この地域っていうのは日本一ですね、贅沢だって言いましたけども、はい、この県もですね、本当にですね、日本一その、まあ、
贅沢な地域なんですね。ああそうなんですね。天下人っていうのはですよ、この、うん、ね、うん、日本全国ですね、いないわけなんですね、うん、ほとんどの地域に ね、でもこの地域には3人もいるってことはね、もうありえないことですよ、すごい奇跡なんですよね、でもそれが名古屋人はですね当然だと思っているもんですから何も考えてないというか、でもこれはね、あの県外人から見ればですねとんでもないことだなと思ってます。でだからこそね 3人に対してねちょっとね冷たいんじゃないかとずっと思ってるっていうのはだって清須とか小牧とか岐阜なんかはですよ、うん、信長さんだけでですねあれだけもうわーって感じで祭りやらもね、うん、本当になんかね神様みたいなあれですよ、うん、ね、静岡もそうですよね、浜松もそうです、あの家康さんでですね本当に大切にしてるんですけども、この地域っていうのはあんまりね祭りもなければ、例えばですけどもこの名古屋城にはですね銅像もないわけなんですね、うん、家康さんっていうのはこの城下町を全部ですね作ってるわけなんですよ、何から何までこの文化から何からですね作ってるのに何もないというのはまずありえないなっていうことですね、なぜそうなってるでしょうか。そのやはり清洲越しで当然、まあ、いわゆる大都会が、はい、あのできる前提条件の場所に移動したわけですね。そうですね、はい、そういう面でいけば非常に画期的な、うん、その、まあ、最先端ですからね、この町は最先端の町、はい、あの移転というかね、はいはい、そういうものをやって、はい、素晴らしい水とそうです、ね、あの資源から土地も超えてる、はい、そういうところに移転をしてものすごい発達をしたんですね、はい、発達しました。そうするとそこの一番持ってきた恩人というのか、うんうん、あの後継者が家康であり、 そうですね、そこにまたかなりあの徳川家を代表できるような義直公というね、はい、優秀な、そうですね、旧南坊ですけどね、そうです、あの、はい、人を連れてきたというところが本来ありますよね。ありますよね、はい、その辺が、この地域というのは全然そういう、あの名古屋城もですね、うん、最先端だったんですね、当時の一番強い城だったんです。城下町もですね本当に一番最先端のやつを作ったんですよ。あので本当にこれだけのことをですねやってるのに何もこうね評価されてないのがとても残念なんですけども、その大きな理由っていうのがまずね、うん、いっぱいですね武将さんがいるんですよ三英傑だけではないんですね、うん、加藤清正、前田利家とか、うん、本当にそういったのがいっぱいですね、ここの地域だけなんですよ、いるもんですから、あまりにもそれが当然だからっていうことがあるのかなっていうことと、明治になった時にですね、うん、明治のこのね政府からですね徹底的にこの地域っていうのは弾圧されてるんですよ、うん、徳川っていうのを全部そのなんかねカラーっていうのをですね、うん、なくした状況っていう感じになったもんですから、もしかしたらその、まあ、家康さんなんかもねその時にね、うんうん、トーンダウンと言いますか、なくされちゃったのかなっていう気はしますけどもね。そういう面でいくと、あのこの地域は2回弾圧食らってるんですよね。食らってますね、そうですね、宗春の時に、はい、あの大きな弾圧ありました、大きい、あれはもう100年間続いてますから、そうですね、はい、これはもう決定的にこの地域の人たちの、うん、そうですね、意識を変える、はい、そういう大きな影響を及ぼしている。だからその前の、徳川、まあ、300あの当時は30ぐらいあった藩のうち、そうですね、はい、もう御三家ですから ね、7割近い藩主が愛知県出身なんですね、はい、そうですね、それぐらいのとこだったんですね。それがあの弾圧を食らってからもうどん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 その本拠地である、はい、あの尾張藩がもう萎縮して、うん、そうかもしれませんね、きっとね、まあ顔色っていうかね見たのかなと思いますけども、だからこの地域からですね明治政府にね入った人っていうのはねいないんですよ、誰もいないんですよ、一人もいない、ね、で嫌がらせがあったもんですから、愛知っていう名前とですね名古屋と変えられたんですよ。本当は名古屋県だったんです、ずっと名古屋県、名古屋市だったのがですね、うんうん、紛らわになってからそれは愛知になったよね、愛知県に変えられたっていうその歴史があるんですね、それは政府からです、うん、あまりにもここっていうのがね徳川っていうのが
強かったもんですからね、うん、そういったところですね。だどうしてもそれがあの愛知の場合には三河と終わりで持ってますよね、うん、そうですね。で、まあ、未だにというと語弊があるんですけど、まだやっぱ寄付が残ってますよね。そうですね、三河と終わりの、ね、ありますね。それはもう明確にね、うん、だからどっちかいうと愛知というのはどちらかというと三河よりの感覚があって、うんうんうん、で名古屋は名古屋なんですね。そうですね、もう、はい、だから終わりと、はい、まあ、いわゆる三河を代表する愛知みたいなね、うん、そんなようなイメージがね、うん、今の政治の中でも残ってますね。 ありますね、全く性格が違いますからね、うん、終わりっていうのはもうね歌舞伎ものというか目指したかりとか発信型なんですけども、三河っていうのはもう我慢強くて、そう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 、あのおとなしいという感じですよね。地域の中でね、そうですね、きちんと守っていくという、うん、対照的なところが結局改革せずに、そうです、混じってますよね。でそういう面で、まあ、前回あのデンさんにも出ていただいて、はい、あのお祭りのね、うん、話もしたんですけど、なかなかそのここに文化に根ざしたお祭りが出てないというあたり、そのどうしてそうなってるのかという、江戸時代にはねいっぱいそのあったんですよ、東照宮祭だとかね、あの、はい、天皇祭りだとか大きな祭りがあったんですけども、やっぱり明治になってからどんどんトーンダウンしてたのと、で戦争でね、うん、出汁自体が燃えちゃってからは、うん、ほとんどもう目立たなくなった。で今のね名古屋祭りになったんですよね、あの商業祭りと言いますかね、ちょっとなんか、うん、全く文化的なものがないもんですからね、残念ですよね、あの祭りというのはね。だからやっぱし名古屋祭りだとあくまで商工祭り、商工祭りになってますよね。 ですからその例えばあの家康の歴史とか信長の歴史とか、うん、あの秀吉の歴史を見たときに、うん、じゃあこの地域にどれだけ貢献したのかと、うん、あの実際の市民 の、はい、あの生活の中にどれだけ浸透しているかという観点で見るとね、はい、あまりこう浸透してないですよね。そうですね、そこがやっぱしね、うん、一番大きいのかな、うん、その辺ちょっとまとめられたものがあるようですので、うん、はい、ちょっとご説明いただくと、あ、はい、あこれはですね、あ徳川ね家康のですね在住年数なんですけども、うん、これ見るとですねちょっと驚くんですけども静岡が一番多いんですね。で名古屋にはね2年だけで、まあ意外ですね。岡崎っていうのはね、うんうん、こうね生誕地ですから、まあ、16年なんですけど、はい、だもんですから静岡がですね今ね一番盛り上がってんですよ。来年のね大河ドラマで、浜松もそうですけどもね、名古屋っていうのはもう2年だけだから多分親近感っていうのがもうあまりないのかなっていう気もしますけどもね、町自体を全部こうね作ってますけども、でですんでですね、2009年でしたっけね、没後のですねでっかい祭りがあったんですよ、家康さんの400年だったかな、没後の。その時もね江戸と静岡、あ東京とですね、うん、静岡なんかはもうバーッとすごい盛り上がったんですけども、うん、名古屋はですね何もしなかったっていうのがあるんですね。そういったちょっとだから冷たいんじゃないかっていう歴史がねありますけども、そうなんです、こういったのが多分影響するのかなと思ってますけどもね。あなるほどね、やっぱ、あの静岡は隠居されてから、隠居されてからなんですよ、静岡ですよね。そうです、うん、はい、人質時代とですね、そう人質でも何もないんですよ。そう残念ながらねここね、大河ドラマもだからですね今度のやつっていうのはほとんどがですね、うん、この界隈なんですね、うん、舞台っていうのは、というのは合戦とか大きなですねドラマっていうのは大体この名古屋界隈なんですね、家康、うん、さんの大きな事件っていうのがね、うんうん、そうです、たった2年の間に、2年じゃないんですけどね、遠くから来て合戦とかやったりとか、江戸に住みながらとかね。そうです、そうですね、あの、まあ、静岡時代の隠居されてからあんまりないんですけど、そうですね、まあ、関ヶ原ですよね、ありますけどね、大きいのは。それで名古屋城を作って名古屋城から出発した、うん、はい、でその前はまあいろんなところにお住まいになってて、いろいろ、そうです、そうです。あちょっとじゃあもう一本のやつもいいですかね、はい、もう一本のやつも映像
これですね、あの大きな事件っていうのが大体この6歳の時にまずですね、うん、人質になってるんです。で名古屋にこの時に来て2年間だけ住んでるんですね、うん、厚田とですね万松寺に住んでるんです。あで厚の大きな合戦だとかっていうのはみんな今このね、うん、赤いところがそうですけども、うん、名古屋界隈ですね、桶狭間っていうのがまずそうですけどもね、うん、19歳の時のやつが名古屋でこれがあったんですね、うん、で三河のね、はい、一向一揆っていうのもこれはそうですね、岡崎だったりとか長篠とか伊賀越え小牧長久手とかですね、はい、関原っていうのも大体この中部圏といいます、ね、東海圏であって、うん、他の地域っていうのは大体もう黒いところですけどもね、ほとんどこの地域っていうのが面白いなと思ってます。だから大河ドラマもですね、うん、きっとこの地域ばっかりになっちゃうんですよ。静岡の人たちはねきっと楽しみにねこれ見ると思うんですけどね自分のところは多分全然出ないってなっちゃうんじゃないのかなと思ってますけど、特に活躍される、はい、あのいわゆる取り組みっていうのはほとんど、うん、まあ、愛知県とかねあのその辺ですよね、うん、で、まあ、結局は ある、ね、あの19歳まで静岡で、はい、静岡でそうですね、人質生活ですね、あの人質になってて、はいはい、ですから身動きが取れないと、はい、だから実際にあの家康が動き出したのはそれ以降ですね、以降からです。そうです、19歳ぐらいからですね、うん、独立したんですけどもね。で元々が岡崎のそういうあの家柄に生まれてるので、はい、元々小さい藩の藩士っていうのかね、うん、で生まれてるんで、うん、やっぱり英才教育は受けてるんです、うん、だそれが信長とか、信長もまあ一応の英才教育を受けてる、ね、秀吉は全く受けてないんですね。そこの違いがあって、うん、家康の場合にはやはりそのリーダーとしてのねあの資質はもともと持ってて、うん、ただ非常に弱体っていうのか、うん、あの小さな、でね、そうなんですよ、凡人なんですよ家康さんだけはね、うん、大凡人と言いますか、あの、はい、信長とかね秀吉っていうのはね天才です、はい、でも家康さんだけはねもう大凡人だったもんですからね、苦労ばっかりを、周りはもうすごい人たちばっかりの中で、ああやめてくれっていう感じですよ、みんなこう やられっぱなしなんですよ。それで才能がないもんですからね、もうねすごい人にこう言われて言われて、もうパシリみたいな感じになったりとかね、叱られたりとかして、本当に、ね、泣きながらっていう感じだと思いますよ。もう苦労して苦労して我慢して我慢してですね、だからこの人だけはね、信長さんなんかもう言いたい放題で乱暴なもんですからね、奴隷のようですよ。だからもう同盟をね組んでるって言ってもね、もう全然ね上下関係はで、なんかね秀吉さんはねもう口が達者なもんですからね、もう言いようにこうね操られてね、もうあれよそんなね、あれよっていう前にこう古文にねされてたっていう感じなもんですからね、本当にこの人っていうのは大凡人だったのが我慢して助けられて援助されてね、なんとかなんとかこう一個ずつのですね合戦なんかも勝っていったりとかして天下人になったっていう感じなんですね、最後に最後にね。だから今度のその大河ドラマっていうのはそういう感じかなと思ってるんですよ。なんか普通の人間が、楽しみですね、そういうことをお聞きしてみると。そうですね、そう、ね、普通の、ね、うん、人間が苦労して泣きながら、ね、そうです、頑張って頑張ってっていう感じだかなと思ってますけどね。だからやっぱあの信長が一番野心家でね、そうですね、もう日本統一だけじゃなくて天才で、もう天才 で、はい、で海外も名物してるんですね。だからもうそれは彼の頭の中には海外遠征もあったと思うんですよね、はいはい、で秀吉さんはあまりそれはないんですよ。そうですね、だけど信長の後を継いだために、うん、真似をしたんです。全部真似してます。全部真似して、彼は真似をしたもんだから本物じゃないんです、はい、大阪城も全部そうですね、あれも信長がね、うん、信長の真似です。考えてるやつを全部やってました。そうでも達者なもんですからね、口が達者でね、そうなんですよね、もうね、だからまあ性格がいいから、そうそう、それはあの信長が本能寺で亡くなった時に中国の毛利と、ね、ね、戦ってて、はい、一夜にして和睦を結んだからね、そうですね、はい、そこの戦略は大したもんだよね。
交渉が上手ですからね。上手ですよね。もし毛利家がなんで和睦を申し入れたんだということが分かれば絶対和睦しないよね。しない。そうですよね。そこ上手に、むしろ打って出るよね。そうですね、うん、そうすると天下人になる、うん、そこを家康は隠し隠して、あの秀吉がね、隠し隠して和睦を結んで、とんでがやして、光秀をやっつけたというところが、やっぱそこは非常に天才的な、ね、天才的なところがあります、うん、能力があるね。でそれが家康はないんで、本当に、ね、全くない。普通で、ただね、普通だからみんなの声をちゃんと聞いたりとか考えたりとかね、悩んだりとかするんだろうなと思います。だから結局家康が勝って、ね、はい、でいかに岡崎へ逃げるかと、うん、そうですね、もう、もう裏道裏道で泣きながら逃げてるんですね。そう、もうそういうことばっかりやってるんですよ。もう多分そういうのを見るとね、悩んでばっかりいます。でやっぱね、そういう野心がない人ほどね、うん、やっぱ政権に就いた時に冷静に見えるので、うん、そうですね。だから平和の時の施策っていうのは抜群だね、うん、抜群ですね。そうですね、それは分かるんですよ、うん、底辺と言いますかね、それはね分かるからなんでしょうね。だから300年続いた、うん、幕府をね、うん、そうです、平和な時代が築かれたんで、あれが信長だったら続かないですね、うん、続かないですね。もう当然、うん、いわゆる反乱軍までね、うん、そうです、もうまた、戦争になってくるんだけど、家康はそういう野心はないん で、ね、共感できます。だから、うん、自分と変わらないかなと思います。だからそのね、悩んでることとか泣いてることっていうのがね、うん、信長とかはもう圧倒的な上からなもんですからね、尊敬しかないですけどもね、共感できるんですよね。もうだから今いろんな面で時代背景としてね、うん、まあウクライナを中心としてちょっときな臭くなってきてますよね、うん、そうですね。まあ戦後も70年以上経ってきてる、うん、そうすると、うん、やはりその中に、人間のどうしてもいろんな戦いというのが出てきてる、いろんなストレスも溜まってる、うん、それがまあロシアの問題であり、ね、ウクライナの問題であり、その他中国の問題であり、うん、いろんなまあ今あって、日本も専守防衛といってミサイルをね、うん、向こうにも打ち込むような法律の解釈というのかな、うん、そういうものをやるっていうことに今流れがちょっと変わりつつある。そうですね。その時に今言ったらどうかなって気はしますけどね、うん、信長の、はい、対応と、うん、家康の対応は真っ向違いますから。そうですね。そういう家康の考え方をね、うん、戦国時代をですね止めたんですからね、100年続いてたですね、うん、戦国時代を家康さんが止めたわけですから、うん、今いたらですね何を考えるのかなっていうのが楽しみですけどね、本当はね、うん、今のこの時代を見たら、そういうこともやっぱ考えるべき ね、 ね、大河ドラマになってるのかなと。そうですね、そうかもしれませんね。今一番大事なのはいかに、うん、平和を、ね、平和をそうですね、うん、作るかってことですね。平和を作っていくのか、ただもう、うん、軍備拡張と言ってやればね、そうですね、それは太平洋戦争同じですよ、うん、もうどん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 緊張が緊張を生むんですから。そうですね、合戦が合戦を生む、うん、合戦を生むっていうのが、うん、もう日本でも経験してるわけなので、 そうですね、そこをいわゆる収束に向けたのは、うん、家康さんですね。家康さんです。そうです。だからそこもすごい人です。だから家康のドラマが今回出てくるっていうのはね、うん、時代性ありますね、時代背景というかね、ぴったりだったと思いますね。そういう中で、はい、やはり本当にこれからの日本はどうしていくのかっていうところの重要なところをね、うん、まあ、見ていく必要が、ね、ありますね、あるのかな、うん、でそれにしても愛知県の、まあ、先ほどちょっとおっしゃった、うん、名古屋の方ですか、冷たいんですよ本当に。どうしてですかね。もう本当に僕は言いたいです。こんなすごい人ですよ、こうね、やっぱ ね、 そうですね、今までの大河ドラマをね、はい、ずっとこう見てきてると、うん、割にね悲劇の主人公がテーマになってるんですよ、うん、はい、で日本はね、うん、まあ功労士じゃないけども、あ、そうですね、あの悲劇がね、うん、やっぱ人気あるんだよね、うん、だからそこが、まあ、ドラマで、そうドラマだとどうしてもそういう、だから信長なんかまさにそうですよね。だからそういうところがね、ちょっと残念というかね、もうちょっとこう成功した人、はい、やはり日本人を幸せにした人の考え方、これは例えば財界でもいくらでも見えますよね、はいはい、ですからそういう渋沢栄一さんにしてもそうだし、うん、最近は最近そうですね、そういったのが増えてますよ、ね、
渋沢さんのあれが今相当出てるでしょ、はいはい、そうですね。それもね、はい、あの彼も同じなんですね、うん、です平和主義 で、うん、で会社を作っても、うん、自分 の、 あのテリトリーに入れないんですよ、うん、全部会社が自主的にやっていけるようにということで、うん、全部会社の独立を目指しておやりになって、うん、自分は英雄になる必要はない、うん、その辺がね、あの三菱弥太郎さんとの違いなんですね、うん、三菱さんは全部自分に抱えた、そうですね、そう、確かにそうですね。だからそこがなかなか、うん、あのお札の名前にならない理由かなというふうに僕は勝手に思ってるんだけど、あ、はい、まあ、今本当に渋沢さんの名前が、うん、あの出てきてるのと今の、うん、いよいよあの1月からね、そうですね、もう来月ですもんね、あのそういうのが始まるっていう意味は、うん、今の時代背景としてね、うん、やはりそういうところを学ばなきゃいかんじゃないかということも示唆してるっていうのかね、うん、そういうまあ時代に今入ってきたのかなというのがね、うん、はい、そうだと思います。ですよね、今永谷さんがすごくねこの中部地区もったいないもったいないって言って見える、ね、これどうやったら解決できるんでしょうか ね、 頑張るしかないんですけど、ね、言い続けるしかないのかなと思ってだってね、え あと本当にもう力もないもんですからね、でこういう場でこう言うしかない、うん、そうですね、本当にね、行政の人にもうちょっと名古屋のやってもらいたいです、その平和主義というかな、うん、そういうものの良さね、うん、良さを PR しないといかんよね、そうです ね、 ね、すごいところだってことをもっと言ってほしいです。永山さんの方がいっぱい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 増えればいいんですけどね、どうしよう、そうですね、そうです、募って、もう一人ずつですけど、ね、増えて、ね、もう増やしてるしかない、でなんとかもったいないよっていうことで発信していただける、大沢さんがいますから、でもね、はい、このもう本当にね、まずは2人もう、ね、キーマンがいますんで、ね、あ、そうですよね、お二人から、ね、十分になったもんですからね、これからも残念なことは注目されますか、大沢さん、三英傑といっても、はい、名古屋に都を持ってこなかったこと、うん、そうですよね、これが日本の一番のポイント、なるほど、それみんな言うんですよ、そうやってね、うん、そうなんですよ、3人が3人ともね、みんなもあっち行っちゃってこっちに持ってこなかった、うん、まあ、というのは、うん、東京はあれだけの範囲しか能力がないんです、うんうん、あの山があって、うんうん、あのまあ、いわゆる丘もあって、うんうん、それでしかも直下型地震があって、うんうん、で名古屋はもちろん地震のね、うん、あれはあるんですけど、いいとこですからね、本当はね、だけど、ね、やはりそれだけの備えはあるんです、はい、うん、水もあれば、はい、だから大阪もね、狭いところで琵琶湖の水を、はい、あの、はい、あれに資源にしてるから、あれ限界なんです、はい、名古屋はねものすごい限界ないんですよ、でそこにもし日本の首都を持ってきたら、うん、日本は変わってるね、なかなか、いや、これから可能性ありますよ、リニア新幹線が通ってね、本当に中心ですから、何世間世、うん、真ん中ですから、だから、ね、ぜひ省庁をね、うん、そうですね、順番でいいから、はい、一つずつ名古屋へ持ってきてもらって、そうですね、名古屋で活躍してもらう、うん、そういうことですね、ということがね、はい、もう一つ大事だね、はい、そうですね、本当に、ね、じゃあ今日そういった形でねありがとうございますもうそうやって発信していただいたのぜひね、うん、この番組をご覧になった方同志として、うん、ぜひそこのところをね、これから中部のこちらにも ね、 ねいますけど、同志が、はい、同志が、ね、川出さんと頑張っていただきたいなと思います、はい、本当にね、こういう本当に歴史上の名前の三英傑が、名古屋が誇れず人物なんだっていうのを本当に改めて知ることができました。今日は永谷さん、とんでもないです、それから大沢社長、ありがとうございます、ありがとうございました、呼んでくださいね、こうやって、はい、ありがとうございます、まだテーマ、テーマいろいろありますか、まだテーマありますね